満々たる大海原を飾る色とりどりの野花の共演。素朴な美しさを放つ韓国固有の野花、野生花の天国。エメラルド色の海の上に青い島が広がる香り漂う南国のパラダイス。下の村と上の村が仲良く暮らすサンファドとハファド。ロマンあふれる素敵な芸術村。海の上の水中庭園であるファドに地上最大の楽園が広がります。有人無人島合わせて約50個の島が散在しているヨス市ファジョンミョン。花の島への道はヨス旅客船ターミナルからペクチョ号に乗る方法とペギャ港で大型カーフェリー3号に乗る2つの方法があります。島の位置によって上の島をサンファド、下の島をハファドと呼んでいますが、数年前に映画のロケ地として紹介され名前が世に知られました。春になると島全体がツツジ、黒船ツツジ、岩菊などの花でいっぱいになります。島全体が低く風が強く吹くため、その風を防ぐために花を植え始めたという話も伝えられています。厳しい環境の中でも花を育てながら心の余裕を持っていた島の人々の素朴な風流が感じられます。多くの人は汚されていないこの花の島で穀物を育て、海からカタクチイワシ、ウナギ、テナガダコを取って暮らしています。島の形が牛の頭に似ていることから、牛の島というあだ名を持つ上の花の島サンファド。海抜148メートルのチョンガン山周辺では、春になるとツツジが満開になり、野生の岩菊、オニユリ、セキチクなど数多くの野生花が見事に咲きます。花であふれるサンファドは、面積がわずか 0.67 平方キロメートルの小さな島です。2.4 キロの散策路は島を一周して春の花を満喫することができるようにきれいに整備されています。青い草地の上に造成された散策路に沿って歩くと、およそ3500平方メートルの野生花団地が水彩画のように広がります。3万本以上の野生の花や草木などが植えられているため、花と海が同時に楽しめる夢の丘ミロ公園。韓国固有の野生花が咲く散策路の頂上に立つと、ファジョンミョン周辺の爽快なタドヘや古墳、ナロ宇宙センターが一望できます。美しい自然の中で澄んだ空気を吸い込み、心身を浄化させる空間として生まれ変わる上の花の島サンファド。花と木と海が調和した島、その中で自然と一体化し、平和な漁村の日常を体験し、心がリラックスされ癒される場所。生態の地、霊魂が安らげる最後に残された地になるでしょう。無人島であるチャングドとすぐにでも手が届きそうな距離にある下の花の島ハファドは、靴のように長い形が印象的な島村です。ここには韓国初の60キロワット規模の太陽光発電所があります。光害を生まず枯渇もしない無光害の太陽熱エネルギーを直接電気エネルギーに転換し、昼間に発生した電力を蓄電池に貯蔵して供給するこの発電システムが、1988年に韓国では初めてハファドに設立され、長い間島の住民に快適で安定された電気を供給してきました。ハファドはチョンラナムドで実施された島の景観デザインモデル事業地として選ばれ、花道造成事業が活発になっています。
またサンファドとともに大規模な野生化テーマ団地が造成され、キョンナムコジェのウェドのような品格の高い観光地になる見通しです。サンファドのテーマが花と瞑想が調和した島なら、ハファドは花と芸術が共にするところとして生まれ変わろうとしています。絵と音楽と彫刻が調和したテーマ公園を造成し、文化と芸術が調和した思い出の空間として皆さんをご案内します。海岸の絶景の中に小石の畑が広がるジャガルドレは素晴らしい海水浴場です。野生化団地と海岸路をつなぎ、海の体験や釣り人のための憩いの場を造成し、潮の香りを吸い色とりどりの花祭りが楽しめる差別化されたテーマ空間として飾られる予定です。釣りのポイントとして有名なチャングドとブド、ソブド以外にも、潮が引くと姿を現すという7つの岩島を持っているハファドの変身が期待されています。孤独だった島の人々と共に激しい風浪と共にくぐり抜け、代々守ってきた韓国の花。か細い体で強い生命力を与える野生の花々が、濃く青く山腹を覆う下の花の島と上の花の島、競い合うように咲き散る野花の天国が多度表を彩る水上庭園に生まれ変わっていきます。島の人々の幸せな憩いの場から華やかな風光を自慢する素敵な観光地として変化するサン・ハファド。テーマを持つ花の島、その理由のある変身を期待します。